知ってるかわからんけど、ヒョウには人間の耳はないです。そう。見てほら。見える？ほら！人間のお耳はヒョウにはないので。かわいい猫耳。Thank you. You are not Japanese? Me? ヒョウは日本人だよ。ヒョウは日本人だよ。うん。ヒョウは日本人。